こんにちは、小林 CC 背番号8番、吉田昭夫です。谷選手からバトンを受け継いだので、僕が日頃やっているケアを紹介したいと思います。僕が日頃、ケアに使っている道具はこのフォームローラースティックです。通常のオレンジのものより、2倍の硬さのあるこの黒いものを、使っています。それでは、やっていきたいと思います。僕が日頃、やっているケアは特にふくらはぎと足首を、使うことが多いんですけど、ふくらはぎにまずこのフォームローラーのこの真ん中の部分を強く当てて、転がしてケアしていきます。これを内側も外側も、やっていきます。で、ふくらはぎは疲労回復に非常に重要と言われているので、特に僕はやっています。それから足首がすごい硬いので、足首のについている筋肉、このすねの筋肉をほぐすことで足首を柔らかくしています。これもここの筋肉と、それから外側のここの筋肉もやっていきます。で、最後に、僕はここの足首の上の部分のこの筋肉をほぐしてあげることで、非常に足首が柔らかくなるので、練習前、そして、まあ、試合前はもちろん、練習後もやっぱり固まってきちゃうので、ほぐしていますし、家に帰った後、ストレッチの後にほぐしたりしています。で、僕はこの大きさも非常に気に入っていて、まあ、持ち運びしやすい、それも、非常にいいところかなと思います。で、ここにグリップのところにコブがあるんですけど、ここも、なんかちょっと痛いなって思ったところにこう強く押し当てて、ほぐすことで非常に、助かっています。今難しい時期ではありますが、この期間をポジティブに考えて、また大好きなサッカーを、楽しめるようにみんなで乗り越えていきましょう。そしてこのフォームローラースティックを使って、体を柔らかくしましょう。次は柳選手にバトンを渡します。柳選手、お願いします。